大家好，我是大介。借りる、貸す。日文有两个动词，如果翻成中文的话，常常就只有一个借。但是日文的话，有时候两个动词都可以用到，所以有点难。今天我要介绍借りる、貸す的很自然的说法。借りる、貸す。就是这样，借りる是借来的，貸す是借给你，方向不一样。看到中文的借，大家可以想一下，借来还是借给，就知道要用哪一个了。所以我借你充电器的话，私はあなたに充電器を貸します。你的立场来说，あなたは私から充電器を借ります。这两个意思一样。然后常用的手法直接记住也是一个蛮好的方法。借我一下，貸して。这个你可以借我一下吗？これちょっと貸してくれない？这是我跟朋友借来的，所以不能借给你。これは友達から借りたものだから貸せない。这本书是在图书馆借的。この本は図書館で借りたものだよ。我再介绍一下最常用的。これちょっと貸してくれない？其实也可以说。これちょっと借りてもいい？貸してくれない？借りてもいい？两个意思差不多一样，而且两个都很常用。今天大家只要记住这两个就好了。貸してくれない？借りてもいい？これちょっと貸してくれない？これちょっと借りてもいい？那这些说法在生活上怎么说比较自然呢？追起来看看吧。ごめん、ちょっとスマホの充電器貸して。それ、アンドロイド？ごめん、俺 iPhone なんだよね。ごめん、今日財布忘れちゃったんだけど、お金貸してくれない？明日すぐ返すから。いいよ、いくら？ありがとう。じゃあ、1000円借りてもいい？1000円でいいの？別にすぐ返さなくていいよ。見たい映画があるんだけど、ネットフリックスにまだ出てないんだよね。でも、ツタヤにはあると思う。じゃあ、借りに行こっか。今度の旅行は6人で行けそうだけど、車5人乗りだよね。うん、だからレンタカー借りないといけないね。すいません、トイレ借りてもいいですか？すいません、トイレ貸してくれませんか？トイレ借りてもいいですか？トイレ貸してくれませんか？两个都可以讲。はい、これこないだ借りた1000円、あの時はありがとうね。あれ、貸してたっけ？忘れてた。なんだ、じゃあ返さなきゃよかったな。おい、あ、この本友達から借りてたのにコーヒーこぼしちゃった。どうしよう。ごめん、ちょっとだけマスク貸して。すぐ返すから。いや、いいよ、返さなくて。あげるよ。ちょっと貸して。ちょっと貸してくれない？ちょっと借りてもいい？大家也不妨试试看哦。那、
今天的影片就到这边，如果你喜欢我的影片的话，请按赞分享加订阅，下次见，拜拜。对，貸してくれない？借りてもいい？嗯，这两个都很常用。貸してくれない？借りてもいい？然后我一开始学中文的时候，为什么只有一个动词？为什么只有借？那貸す是什么呢？对，这样，嗯，学语言真的很有趣呢。